10品でわかる和食の魅力。2013年12月ユネスコの無形文化遺産に登録された和食。それは多様で新鮮な食材とその素材を生かす繊細な技術、そして自然の美しさや旬を味わう日本独自のもの。その魅力を伝える料理人、宮下大輔。常に旬を追求し常識にとらわれない和食コースを提供する暗闇坂宮下の代表。冬の香る旬の10品の中から今回は作りをご紹介します。料理人宮下が選んだのはヒラメ昆布締め。ヒラメは少し昆布で締めてみました。軽くですね、だから昆布の風味が少しついてる程度で、召し上がっていただこうと、少し旨味がやっぱり凝縮すると思いますのでね、それで身にも味がつくっていうことなので、あんまり醤油ベシベシつけないで昆布締めなんかの場合は、特に酒と合わせる時とかは醤油が強すぎると思うんですね。だからわさびと昆布締めの味だけで召し上がっていただいたりするといいかと思うんですけど、旬のヒラメは素材の旨味を引き出す匠の技、昆布締めに。半日ほどで味に深みが出る和の知恵です。こうして素材のうまみを引き立てるひと手間を加えた作りが完成です。次回は和食におけるメイン焼き物をお送りします。